こんにちは、こんばんは。おはようございます。いつもご視聴ありがとうございます。こすけやです。はい、今日はね、床磨きやろうかな。床磨き、なんてことない床磨きやります。なんかね、床磨きって別にやってもやんなくてもいいんじゃねっていう作業であるとは俺は思いますが、やりたい場所はやるみたいな感じですかね。で、これがグロスハード、これ中に入ってるウレタン成分が分離するんで、分離しなくもできるんだけど、分離しなくしちゃうと、いざ分離した時に今度は混ざらなくなっちゃうんで、今の状態って混ぜればすぐに戻るんでね、今の仕様です。でこれはリキッドでもいいんですよ。リキッドでも全然できます。俺の言ってるこの粘りと滑りと、これね、簡単な話、これの250サイズ2種類とこれ110ミリリットル、これ全部混ぜてしまえばちょうどいい配合です。それで作ればいいじゃんっていう、もうラストウェポンじゃないけどみたいにも思うんだけど、どうしようかなと迷ってますけどね。やっぱり好みの配合を探してほしいんだよね。なんていうのかな、ただ与えられたもので、それを疑いもなく使うんじゃなくて、どういう感じの磨き上がりが自分が好きなのかなとか、この革ってこういうやつの方が合ってるよねっていうのとか、だから3種類に分けてるわけで、これは1種類なの。今言った3つの配合が済んでるわけで、とろみがついてるのね。でとろみがついてるっていうのは、要は某社のやつもとろみついてるじゃん、それに対抗してるわけです。はい、やっぱりとろみがついてるやつの方が、なんていうのかな、こう馴染みがあるというか、使いやすいというか、こんな液体のシャバシャバでいいのみたいに思う人もいるかもしれないんで、そういうふうに、ね、一応とろみがついてるバージョンの方が好きっていう人もいると思うんで、こうしました。でもさ、これ見てよ、このこれだけよ、このツヤ。某社のやつはそのこのウレタンとか配合してるかどうか知らんけど、絶対的な自信はあるよね。まあ塗りやすいのはこっちの液体の方が塗りやすいっちゃ塗りやすい。これはやっぱり好みによるかな。こうやって、ね、押さえつける、繊維を寝かしつける、ね、こう塗った直後にこう寝かしつける。で磨くのはまた別だからね、寝かしつけてある程度半乾きまで持ってく。で使ったやつは水につけとく。後で洗、まとめて洗います。俺はで、こういうのね、で先に穴開いてるやつだとこうなるわね。で、ある程度半乾きになったら磨いてあげる。
ここまではちょっとハンガー気になってないかな。張りが出るしね。まだもうちょいかな。乾くの街。なんかさ、すごい一生懸命こうゴシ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 ってやってるのを見るけど、そんなにやる必要はないんですよ。あの艶が出るタイミングって決まってるから、そのタイミングでやってあげるとそんなに苦労しないで男は決まるよね。こんな感じでいいのかな。床磨きはこっちのグロスハードの方が早いっちゃ早いね、やっぱりね。磨き上がりはね、塗るのはこっちの方が塗りやすいけれど、もうちょい待ちだな。でもいけるかな、いけるかな、いい感じかな。いいんじゃない？ね、これはロープこのまんまで完成なんで、思いっきり見えるところなので、そこは磨いとこうかなっていう。まあ一時ね、使うパーツ、このカードパーツの内側とかも全てのパーツを磨いてた時期はあったんだけど、それしてどうするんとか、それこのアイテム欲しいって言った人望んでるのとか、それって俺の独りよがりじゃねとか思い始めてから、本当やる場所は減りましたね。タガがロープ、されどロープ。本当ね、短いんですよ、このロープ。とっても短いんだけど、短すぎない。使いにくくない範囲で短く。何より安全性が、ロープが引っかかるとさ、結構危ないんだよね。結構危ないの。いろんな場面で。なので、俺が作るロープはこの長さです。あの、金属のやつでさ、結構じゃらっと長くしてるのでさ、で、単車とか乗ってるのを見ると危ねえなと俺は思うんですよ。ねえ、巻き込んだら結構やばいことになるぜって。思ってます。久々にね、ライダースロング作るよ。よし、久々に革包丁で作業するよ。よいしょ。うん、掃除。これでいこうかな。いい刃物でしょ。
この波紋がたまらなくいいよね。いい加減研いでないけど、いい加減研いでないなりだな。一回バシッと仕上げて研ぐかな。このね、斜めの刃のやつも別にすき作業とかでも使えるんですよ。あの回し切り包丁なんてね、あの曲線を切る専用だと思いの方もいるかもしれないけど、普通の作業にも全て普通に使えますよね。だから好みで選んでいいんだと思います。ね、五助さんの包丁は結構ね、最初のうちは工場でわーっと出て、最近ね落ち着いたかなって感じだけど、まだ在庫あるね。まだ在庫はある。本当にいい鋼材でね、いい職人さんが作ってくれてるんで、こんなねスペシャルハンドルモデルもあったりするんですよ。これが一番切れるわ。トイレからあんまり使ってないんでね。かっこいいよね。かっこいい、何より。デザートアイアンウッド、かっこいい、何よりね。ここね、テールについてるのはコンチョでシルバーですからね。これあ、削れてしまった。深く入りすぎた。よし、そしてね、角に影響が出ないように。重なる部分っていうのはね、どうしたって厚みが出るから、少しでもこうそういうのを減らすのに、こうやって俺は角ポケットのこういうところだけはね結構すきます。なんか真面目に仕事してるでしょ。ていうか雨降ってきちゃった。雨、音入ってるかな。これからいつもの夕方のね運動の時間なんだけど、やっぱねちょっと運動して汗かいた後はビールがね最高にうまいですよ。やっぱり。はい。
よっこいしょっと。てな感じでさっきやってたやつはこうなります。これね、何気にめんどいんだよね。これ全部この一番下から縫っていかなきゃダメじゃん。だからこの位置合わせもはこのベースから行って上に行って、で終わったらこの位置をパチッと固定して、で今度はこれを縫って重ねて縫って重ねて縫って、で上ということで、割とねこの形式のこのカードポケットってね割と面倒なんです。はい。でこんなとこ絶対見えるとこじゃないじゃん、このねカードを入れた時のストッパー。 ここを俺手縫いミシンまだ持ってなかった頃ね、手縫いをしててすごくこうなんだろう、疑問というか、ここぐらいミシンで縫いたいよなってその時思って、すごくミシンが欲しくなったのがありますね。で手縫いを歌っていったとしても、ここはいいんじゃないって、ここだけでもミシン使えるとぐんと早くなるしっていう話です。はい。ミシンがどうしても欲しくなった原因っていうかね。ここら辺は結構慎重です。やらかすとここまでの苦労が、ここまで面倒くさいって言ったじゃん、それが全部無駄になってしまうんで、ゆっくりでも一針ずつちゃんとこうね、やり直すぐらいだったらゆっくり確実に縫いたいというところです。よいしょ、これで完成。ね、ここがほらガクンって段になるから、あの隙を入れてたんですよ。でこここう滑らかになるんでね。でちょっとこっちを持ち上げてあげるとスムーズに縫えるんで、はい。てな感じで今回の動画はこんなもんで終わりにしようと思います。最近ちょっとなんかちょっとノウハウ的なものやってるでしょ。じゃあね、バイバーイ。